手始めに調べてほしい場所がある。いかにも怪しい扉なんだが、こじ開けようにもびくともしねえんだ。でも解放者ならなんか反応しそうだろ。ま、行ってみようぜ。扉のそばに着いたら言うわ。いきなり奥まで深入りすんなよ。遺跡に休める場所はね、地上へ戻る抜け道もあるんだが、あらかた封じられてよ。ファングさんの言う通り、遺跡には複数の抜け道があります。ですが、どれも封印されて塞がってますね。解放者なら封印を解けるかもしれない。試してみよう。期待してるぜ。誰も使えなかったクルクスを発動してみせたんだからな。だがリスクもある。西方の遺跡に抜け道ができたと噂が広まれば、救世員が動くはずだ。ああ、十中八九新手の捜索隊を送り込んでくるだろうな。奴らに情報が伝わる前にうちらが西方を発見するんだ。扉の飾りを覚えとけよ。この手の扉をうちらは次元式って呼んでる。次元式の扉は時間によって勝手に開いたり閉じたりする。さっきまで通れたルートでも時間が変わると閉まっちまって、遠回りをさせられたり、最悪閉じ込められっからな。邪魔をするからだ。ファングさんとバニラさんがこの世界に目覚めたのは13年前。二人ともルクセリオで救世員に保護されていましたが、しばらくしてファングさんだけが救世員を飛び出したとあります。二人は家族以上の絆で結ばれていた。なのにバニラを残して出ていくなんて、相当の事情があるな。
上へ来る。呼ばれるものか。今さら許すものか。死にゆく者へ祈ろう。この遺跡の情報を集めてるんですが、手応えなしです。歴史的な資料が一切なくて、いつ誰が建てたのか見当もつきません。作られた時代ぐらいは分析できないのか。カオスによって時空が乱れた影響で、科学的な年代測定法は役に立たないんです。遺跡が築かれた経緯が分かれば、西方の探索に役立つと思ったんですが、手ごわいですね。
まれるものか。13年前に目を覚ますまで、私とバニラはずっとクリスタルの中で眠ってた。あんたらとつるんでたのはもう数百年は前ってことになる。しかもあんたらに出会う前も何百年か寝てたしな。軽く千年以上は眠っちまった。気持ちは年食ってねえけど、考えようによっては世界一のばあさんになっちまったと。遺跡のそこらで見かける機器だ。うちらが触っても動かねえんだが、解放者ならどうだ？
手ごわい相手だ。手堅く攻める。どっちが切り込む？